食べるご飯。あおちゃん。はい。ご飯。いらない。あおちゃんいらない。缶詰以外食べたくない。今日缶詰なし。なんだ来たじゃん、おめえら。来るか。ミミちゃん、今日はトトちゃんか。はい。グーちゃんだろあれ。何泣いてんの。はい。食べる気ないの。食うな、お前も食いたくねえやつは。誰か来た。シロちゃんか。缶詰ないよ今日は。はい、今日は缶詰なし。土日は缶詰なし。どうせうまいもんもらってんだろうから昼間。結局食うんかい、あおちゃんは。